今日も仕事終わりに汁活すっぞ。ロフトはボンボン系完売してた。みんな大好きセリアで少しお買い上げハガレンのシールあった。待て待て、探してたあわわちゃんピーチクラブでちょうど入荷してた。もちろんお買い上げ。しかもなんとレジに向かおうとしたらトムジェリのシールも出してくれたのでもちろんいただきました。念願のあわちゃんかわいい。絶対ネイルにも使う。トムジェリもやばい。かわいすぎる。帰りにダイソーに寄せてたまごっちワッペンゲット。豆チクチパッチは売り切れてた。シールも3つゲット。これは火災用らしいけど普通のシールとして使えるでしょう。知らんけどサンリオのクリスマスシール。サンリオあんま興味ないけどさすがに可愛すぎたのでご購入。海の生き物シール。この量このキラキラで100円はお得すぎる。最後にハガレンシール開ける。キンブリーコンプしていらんね。また買おう。